日本保守党の桃田直樹代表は8日夜から9日未明にかけて、東京都内で衆院選の開票状況を見守った。自民党が圧勝した一方で、保守党は公示前に島田洋一政調会長が持っていた1議席を失い、0議席となった。桃田氏は、惨敗だ、と述べた。桃田氏は、今回はしょうがない。歴史的な暴風雨に巻き込まれた。他にも原因はあるだろうが、一番は自民党の台風に吹き飛ばされた。残念と語った。保守党は外国人政策をめぐり、移民はもういらんと訴えたが、外国人受け入れの厳格化を進める高市早苗政権を前に存在感を発揮できなかった。自民が単独で定数465の3分の2超の議席を確保したことを踏まえ、桃田氏は人事みたいな言い方だが、自民は憲法改正でも、やれることは何でもできる。お手並み拝見だ。自民の結成当時からの党是である憲法改正に初めて条件が整った。これは、やっていただきましょうかと語った。日本保守党の桃田直樹代表は8日夜、東京都内で記者団の取材に応じ、自民党の圧勝を受け、今回は高市早苗首相、自民総裁の人気が圧倒的だったと振り返った。保守は小選挙区、比例代表に計20人を擁立したが、東京や愛知など小選挙区の6候補はいずれも敗北した。選挙戦では減税のほか、再生可能エネルギーと移民に関する政策の是正を唱えた。桃田氏は今後、国会での高市政権への対応をめぐって、向こうは圧倒的多数だ。こちらが反対しようが、ほとんど影響はないと述べるにとどめた。